はい、皆さん、こんにちは。ゆっきーです。今回から、ドラゴンクエスト1の実況をしていきたいと思います。ですね。よし。メッセージスピード、ファースト。名前を入れてください。おう、ユッキー、勇者ロトの血を引く者よ。そなたの来るのを待っていた。その昔、勇者ロトは、神から光の玉を授かり、魔物たちを封じ込めたという。しかし、いずこともなく現れた悪魔の化身、竜王が、その玉を、闇に閉ざしたのじゃ。この地に再び平和を。勇者ユッキー、竜王を倒し、その手から人の光の玉を取り戻してくれ。宝の箱を取るがよ。この部屋にいる兵士に聞けば。でですね、ここですね。当時、まあ、これカニ歩きなんですけど、当時開発の話を聞くとですね、ここで、もともと、ここの城の王様の前から始まるっていうことではなくてですね、外のワールドマップから始まっていたと、はい、開発のね、堀裕二さんらしいですよ。もともとは、この王様の前からスタートではなかったと。それなぜかというと、このコマンドというのはですね、当時その少年たち、ベータ版ですね、ベータ版のドラゴンクエストをやった子供たちはですね、このコマンドとかが、わからず、まあ、ワールドマップからいきなり始まったんで、普通に、冒険に出たんです。それで、まあ、案の定死にまくってですね、このゲーム難しいと。そして、その声を聞いて、堀井雄二は、王様の前で、こう始まるように設定し、そしてこの宝箱とかを取るとか、ね、この時点で、ここの扉があって、扉でね、鍵を持っていない。だから出られないんですよ。つまり、まあ、その当時この RPG というのはかなり、まあマイナーというかね、ほぼ知られていないゲームだったんで、まあ、その、初心者の、プレイヤーのために、調べるとか、こう、取る。とかを、ここで学ばせるらしい。学ばせて、そして、話すとか。このやり方を学ばせて。これわざわざこれは鍵を使わないとダメなんです。話して、この兵士に話して、鍵を使わないと、宝箱を調べて、てか取って、中の鍵を、道具で、鍵を使うと、こうやって使わないと、ここから出せないように、したという。ね、堀井雄二さん。で、この頃はカニ歩きなんで、話すできたとかの方角を設定しなければいけない。
で、あと階段もこう登るためには、わざわざこの階段コマンドを使わないと登れない。まあ、ここはまあ、ね、ファミコン、なんだよ、ファミコンじゃねえよ、日本で初の、RPG ならでは。ね。この音がすごい。まあなんかね、ヤルオと、ヤルオがドラゴンクエストの開発者になるようですという動画が非常に面白いんで、それを見て、まあ、見てください。ぜひ。ドラゴンクエストの開発のね、裏話というかね、まあ、どうやってこのゲームができたのか、のがわかる。すごい、面白かったです。で、これ光あれで、これピカピカーってなりましたね。これで MP が全回復する。まあ、これはね、ウィザードリーのね、っていうゲームのね、まあ、いわゆる、馬小屋に匹敵するというか、相当する施設でしょう。この、主人公とかの腕の動きが、手の動きがひどい。ここから始まったらしいです。開発の段階のドラゴンクエストはですね、この街と城の間のここら辺で、これいきなりここから始まったと。いう話がありました。そんで、金、今何持ってるの？松明だけか。中に進み、机越しに話しかけてます。買う。金が120円あるんで、まあ、とりあえずコンボを買って、コンボ買うか。あと布の服でも買ってやるか。あれ？あれ？あ、これ、装備コマンドがないのか。なんか、いきなり剣持ったなと思ったら、この主人公がなんか、いきなり剣を右手に持ちましたけど。あれ？と思って。あれ、剣持ってたかな、こいつと思ったら。勝手に装備するのね、買うと。もう、鎧も勝手になんか装備してるわ。マジか。こんなシステムだと。装備コマンドなかったっけ？俺、この1はね、スーファミ版はやったことあるんですけど。そしてここにですね、お約束のですね、お約束のここに女の子がいるんですけど、どう見てもこれ、姫様なんですけど、いいえ、私はローラ姫じゃないわ。あれ？あれ、連れてこない？あれ？あれ？ファミコン版ってこれ、こいつついてこないの？これでいいことできたんだけど。こいつついてこないのか。
あ、ちょっと違うな、スーファミと。物を買いに来た。あ、竜の鱗。これ、竜の鱗が確か、装備品？お、これで身につける。身につけています。ちょっと違うんだな、これ。リシアンできないんだ。スーファミ版だと対しては、確かこの女の子に話しかけると、ついていっちゃおうかなとかってついてくるんで、そのまま宿屋に泊まると、ギシギシアンアンできる。けしからん。そう思うともかなり、主人公はかなりのね、やりちんだということになりますけど。橋に気をつけろ。橋を渡って遠くに行くほど恐ろしい魔物あれあれ、現れるだろう。まあ、ちなみにドラゴンクエスト2もファミコン版はやったことあるんですけど、まあ2はね、ファミコン版やってクリアしてます。難しかったですね。まあ、ドラゴンクエスト2はですね、どうやらあれは、投資で誰もプレイしてる、その開発者が、誰もプレイしないで、作ったらしいですかね。結局、1から、投資で全部クリアまでを、プレイして、なく、ね、世間に出回ってしまった。開発者がなんか、まあ多分開発の遅れなんでしょうね。遅れてちょっと時間がなかったってことなんでしょうね。これちょっと微妙にこの平地と森を歩くときはまあ普通なんですけど、ちょっと山を移動するときにちょっと遅くなりますね、若干。1フレームか2フレームぐらい。たっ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 て。これは、あれだな。ウルティマっていうゲームに通ずるものあるね。ウルティマっていうゲームはすごい山とかを歩くとものすごく遅くなるんですよ。移動が。まあ、あれもファミコン版しかやったことないですけど。お、回収の一撃。で、そう、この右下にある城なんですが、あれが、実は魔王の城でして、結構目と鼻の先にあるんですが、この海が越えられないので、もういかん、いかんともしがたいというか、いけないというね。だからとりあえず、堀井雄二曰く、この、目と鼻の先に、こう、設けることで、魔王の城を設けることによって、これ、あれが、ね、あれを目的に行けばいいんだって。まあ、明確にこう、目的を、目標を、ね、設置して、その、ね、なんていうか、そういうことらしい。非常に言葉が、出てこない。まあそこら辺もね、野郎のシリーズで、ちゃんと解説されますけど。お、上がった。HP が7ポイント。上昇。
まあ、とりあえずレベルを上げないと、厳しいよ。ちょっと厳しいよね。てか、まあ、盾も買わないと。遠出すると強い敵が出てくる。死んでしまいますよ。いいね。この音楽もまた、杉山浩一が5分で考えたという、逸話が、違うな。序曲か。あの、オープニングの曲ですね。てててれてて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 てあれが5分で考えたという。作曲したらしいですけど。杉山浩一さん。今、何歳 ?80 歳ぐらいかね。未だに多分指揮者やってんじゃないのか。杉山。まあ、この頃は、まだセーブデータという概念がなかったので、セーブするときは、違う、ここじゃない。あ、赤くなった。身構えるより早く襲いかかってきた。まあ、いわゆるパスワード方式だったんですよね。2からは、違う、2もパスワード方式か。ドラゴンクエスト3になって初めて、セーブデータ方式、バックアップ方式になったと。これ王様に話しかけると、こんな感じで、パスワードが、結構長いんだよな。数の時はもっと長かったもんな。4行ぐらいあったの、確か。4、5行、4、5行あったよね。ドラクエ2の時。パスワード長えと思ったもんな。で、1時間違うともう、アウトですからね。まあ、最近のは、キャプチャーできるからいいけど。死ぬわ。この頃は、薬草が確か、いくらだっけ?毒消し草よか安いのが、普通薬草なんですけど、確か毒消し草よか高かった。確か薬草は毒消し草よか高かったはず。いくらだっけ?10円ぐらいだっけ?薬草24円高え!これ確か毒消し草が高いんですよ。松明の方が安いとかどうなってんだろう。これ薬草1個じゃなくてこれさ、これ1個買うと薬草何個もついてくるとかじゃなかったっけ?忘れたな。とりあえず今ゴールドが32ゴールドあるから、盾欲しいんだけど、盾いくらだっけ?間違えた。盾90円、たっけ?全然買えねえじゃん。金たまんなすぎ、笑った。これはきついなぁ。地道にレベルを上げるしかないのか。ぶっ殺されると、殺されるとあれだからな。金半減だから。確かレベル3でホイミを覚えるから、そうなるとだいぶ、
楽になるんだけど、確か左上の方に行くと、街があるけども、ゴーストか。ゴーストぐらいなら勝てるんじゃないか。この愛嬌のある姿。あ、結構強いわ。結構強いわ、これ。早く死ねよ。それで3ポイントで4ゴールドって、クソだな。ほとんどくれねえじゃん。あ、なんか穴がある。あ、これ無理、死ぬ。死ぬわ。あれは確か、どこだっけ？ロトの、印があるところじゃなくて。忘れたけど。まあ、これレベルを上げて物理で殴る。感じか。まさに。まさにその系か。まさにそれ系か。死ぬな。H6 か。ギリギリ倒せるか。これあれだな、ぐだりすぎ、ぐだるな、これ、完全に。これ30分ぐらいでやめて、これ一回あれだな。これだけ上げて、あと様子見た方がいいよ、これ。この動画、これ、とりあえずドラゴンクエストの動画、これだけにしとこう。ワンで、ちょっと、多分、どうせ人気出ないから。6に多分人気出ないんで、ここら辺で終わった方がいいわ。まあ、こんなゲームですよ、みたいな。ゲーム紹介で。ゲーム紹介動画として、まあ、あれだな。やった方がいい。まあ、ドラゴンクエスト1なんて今の子供誰も知らない。やったこともないだろうからな。特にファミコン版なんて誰もやらん。まあ、当時の RPG の日本ではね、一応、日本では一番古い RPG のゲームですから、これ。日本で発売したゲームの中だと RPG というジャンルを築いた、ね、ゲームですか。1986年ですからね、発売が。非常に古い。当然のことながら、ファイナルファンタジーよりは古い。はず。FF 多分、FF1 が出たのはあれか、87年だね。1年後かな、多分。これの1年後じゃないか。でも FF はあれ、1年後にしてはかなり出来がいいんだよ。出来がいいけど、まあ俺ちょっとやらないわ。あれは、まあ。まあ出来はさらに。出来はいいと思いますけど。レグラ型。で、そうだ。これも、あれだな、教えとかないと。呪文一つ覚えた。これで、ホイミという、ね、回復呪文、使えるようになりました。呪文ホイミ。は？ MP0 かーい。これ、1、だとですね。うわ。しかも、ホイミの消費 MP4 かよ。1回しか使えねえや。1だと、あの、ダンジョンが、暗いんですよね。1だとね。まあ、暗いっていうか、暗い。暗いんだったら、
絶対暗いんだっけ。洞窟は暗いんだっけ。城は暗くない。確かラスダンは暗くなかったような気がするけど。どうだったかな。ラスダンは城だからまあ明るいのか。こういう風な空洞っていうか洞窟は真っ暗なんですよ。真っ暗で、こうやってビシビシ言ってますけど。ここで松明使うと、こう。おー。なんか戻ってる気がする。戻ってきた。でですね。あとこの、洞窟の音楽がありました。これ下の階層へ行くとですね、テンポが遅くなり、音程が低くなる。だったっけ。ちょっと変わりました。音楽が若干変わる。これは深いのを潜っていくごとにだんだん変わっていくんで、最終的にはだいぶ変わるという。これで恐ろしさが増すんです。その BGM を作った杉山浩一さん。さすが、神。ここ敵出ないんだっけ？あ、なんかあるわ。石板を見つけた。こう書かれている。私の名はロト。私の血を引き締めのよ。ラタトームから見える魔の島に渡るには、三つのものが必要だった。うん。なんて先を見越してる人間なんだ。一応倒したのに、またそこから生まれてくると、仮定して行動してるよね、この人。ロトはね。魔の島に渡って倒したんだけど、またあそこから魔物が、ま、魔王が出てくることを、なんで倒したのに、またそこから出ると思ったんだろうね。また出たらそこに渡って倒しなさいって、すごいな。むちゃくちゃすぎるだろ。また出たの、そこを倒した場所からまた、魔王が出ることを予測していた。だと。バカな。普通倒したらもうそこから出てこないと思う。さすがロトやわ。さすがロトさんやわ。オドラキ。まあ、こんなもんでしょうかね。まあ、ざっと説明は終わりました。まあ、ということで、先ほど言った魔の島に向かうには三つのものが必要です。三つのものが必要なので、それを、そのアイテムを、ね、取ってこいと。三人の賢者がいるので、取ってこいと。いうことでございます。つってぐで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 、あ、この頃あれか。こいつどう見ても姫の格好してるくせに、姫じゃないんだ。この頃グラフィックが、女の子っていうグラフィックが多分あれだったんだろう。そうそう。女の子っていうグラフィックが多分存在、一種類しかないんだ、多分。お、たったの2行だわ、これ。キャプチャーしとこう。
はい、ということで。お疲れ様でした。